はい、30分ライブドローイング色鉛筆で描くということで、今回は水彩色鉛筆を使ってみようと思います。で、紙は、このビファールの粗めの方ですねを使ってみたいと思います。で、水彩色鉛筆で、ユニと今回はファーバーカステルを用意してますけども、書くのは雑誌のコリオリア、ロリア、なんかお高いような感じのお店ですけども、これを雰囲気ですね、書いていきたいと思います。じゃあやりましょうかね。少しぐらい違っててもねしょうがないということで、屋根があります。この辺はね、雰囲気で、全部雰囲気で片付けようとしてますけど、塗ってる時はね、このもう写真はね見せないから合ってるかどうかなんてね分かんないですよね。ということを言ってはいけません。あとは上が木ですね。この辺の差分けは消えちゃうかな。屋根の形は消えるとまずいのでね。はい、じゃあ塗っていきましょう。水筆を使います。最初にそうですね、これがファーバーカステルのダークセピア。水彩色鉛筆はね、この元の線と後の描いた線色がちょっと違ってきちゃうんですよね。どう違ってきちゃうかっていうと、あと、塗ると分かると思うんですけど、塗ると少し派手になる傾向があります。それと重ね塗りをするときにちょっとこのビファールっていう紙が少し弱いので、あまり何回も重ねて塗れないかもしれない。かもしれないっていうのはね、上手に塗れる人もいるかもしれないので、言い訳を込めながら、これはインディゴ。で、ちょっとね、ドライヤー用意するの忘れちゃったもんだから、乾かしながらっていうのが、ちょっと、難しいので、全部書いてからじゃなくて、こっち濡らして、こっちが乾くまで上書くとかね、ちょっとそういう新手の技を、使います。で、水彩色鉛筆って乾いてからもう一回加湿しないと、ちょっとドロッてなっちゃうんですよね。これはね、こうなるっていう見本をやったんですけど、
はい、でこれがもうちょっと乾く間に上の方の木ですね、バサバサっともう木が、これは158番ちょっとブルーっぽい色ですけどね、こうやって塗る分には油性のこのパーバーカステルのポリクロモスと同じような色気なんですよね。他の水彩色鉛筆ってね、例えば三菱でも油彩の例えば同じユニでも色番号とか違ってきちゃうんだけど、ファーバーの場合はね、こう色番号と水彩も油彩もね、色番号と合ってるので非常にこう分かりやすいですね。そういうところってすごく良いですね。まあお値段も良いですけどね。これがこう水彩だとね、こうマスキングなんかこうマスケットインクかなんかでこうね、この辺は結局筆で水筆で伸ばして描いていくので、そんなにこう厳密なことをしてもあまり意味がないので、こうとにかく色をこうね、あとは筆で持ってこうどうにかせいということですね。まあ濃い緑色、ちょっと青に近い緑色と割とザップグリーンに近い、これはファーバーカステルの167番、比較的安心の色ですね。まあこの辺まで、そうするとちょっと彩度の高い色がないですね。まあ100この150何番だっけ、158番って結構これね、そのままだと彩度高いんだけども、ちょっと黄色でも上の方使っちゃいましょうかね。さてと緑を、緑を塗ります。水筆、こういう感じでね、この辺はこうちょっと水筆でないと難しいですよね。なんだって筆に絵の具は入ってないのでね、水で伸ばしていく、これ描いちゃうとね、これ擦っちゃうと逆にね、消してしまう効果になってしまうので、端なんかこうちょっと水バトーってこう今垂らしてますけどね、こうやってこうぼかせることもできますけどね。いろんな書き方ありますよね。こう粉を粉でもって最初にこう絵の具状にしてやったりとかね、直接この筆にこの何つうんだろうな、色鉛筆が直接こう塗り、まあいいやすみません、口だけで説明するのは難しいのでね。
もう写真とは違ってきちゃったんですけど、まあ、ね、いいでしょう。こういうとこもね、こうちょっと順番があってね。後からでもこうね、色鉛筆で足すことはできます。できるんだけど、やっぱり一番最初のタッチのボケ方が一番綺麗ですよね。そういうこともあって。こうやってね、一番最初にこう、どっちを先に塗るかとかね、決めて描いていきます。全部一緒になっちゃったな。まあいいでしょう。で、そうこうしてるうちにこの中が乾いてくるはずです。これ乾いたかどうかってね、手で触ってもね、よくわかんない場合があってね、こうやってこう塗るとね、ベタホってなっちゃったら、あ、まだ乾いてなかった。あ、大体乾いてましたけどね。まだでもちょっと湿ってますね。湿ってる時ってこう、うまく色鉛筆が乗んないんですよね。まあ、待ってる時間は我々にはないので。ちょっとね、こういう状態で続けると汚くなっちゃうんだけど、それを汚く見せないように。ドライヤーが欲しい。これはバイオレットですね。黒使ってもいいんだけどね。まあ、水彩鉛筆の場合は別に僕はね、黒をよく使います。なぜならば濃い色がなかなか難しくてね、濃い色弾いちゃうんで、弾いちゃうっていうか、こう、うまくこう塗れないのでね、黒使っちゃいます。もう少しうまくなったらね、使わないで。今でも黒は用意してないです。まあ、水彩色鉛筆といってもね、色鉛筆なんでね、もう、なんつうんだろう、最悪、これで水つけなくてもね、許したよって言えると思います。セピア。うん。ファーバーカーしてるからね、ぶっといからね、鉛筆削り使えないのね、それがちょっとね、高いくせに。こうやってちょっとね、なんかこう、うまく乗んないので、濃い色ってこう、これは何だろう。あ、インディゴだ、間違えた。ダークセピアを使うつもりで、インディゴを使っちゃったな。まあいいや、どうせ濃くしてるんだから。まあインディゴ使ってもね、ちょっとこうピリッとこう締まる感がしていいでしょう。そこでインディゴとか言わないです。ピッとこうね、濃く締めるとこは。はい、じゃあまずこの濃く締めるとこね、最初にこう、黒いとこ、濃いところをね、ちょっと隣でもってこう、水を今、垂らして、
あれ、出てないかな。あ、出てる出てる。この濃く、濃くこう、エッジをね、こう、決めたいところで、こう、もたつくとなんか、絵のシャープさ加減がなくなって、で特にこう、水彩色鉛筆ってこう、結局はこう、うまくシャープにこう、出ないんですよね。もう、シャープにする場合はもう一番最初にこう、決めないと、難しいので、これはこう黒くごまかしてやろう。さっきのインディゴ使ったとこもね、わかんないでしょ。自分で言わなきゃ。でこの壁のとこですよね。シャッとこう上を明るく気持ち。土間の立ち上がり、だんだんこうね、いい加減な感じがいいですね。ちょっとこれはやっぱり色鉛筆では出せないいい加減さ。これはインディゴ、はい。まあ、いろんな色を使ってもいいんですけどね。まあ、そうすると完璧に乾かないと逆に汚くなっちゃうので、そういうところは色数少なくしてやった方がいいですよね。下側のところはちょっと下だけ濃くしてね。まずこうちょっとこうさっと ここは何だろうな、胴拭きかな。ちょっとこうじゃあこの辺をちょっと光らせてね。でさっきの植栽のね、足元ちょっと影にしますね。でここも色彩の手前で置くと、塗っていきます。で、これもなんかちょっとねやりたいとこなんだけど、我慢してもうさっきの枝を、下書きして消えてしまった枝を描きます。こういう時は楽ですね。筆と違ってね。うん、ただやっぱりちょっとこう、ノリが悪いですね。まだ完璧に乾いてないんですね。これもちょっとね、こう、ノリが悪いですね。完璧に乾いてるとこういうふうにこうスッてこう濃くね、ごまかしちゃおうかな。全部ベターって塗るとなんかこうね、重くなる気がするので、そういう時はこう、ところどころこうね、塗ってあげると、さっきのこのね、ここも、ここからこう、この絵の具を拾ってこっちにこう持ってきちゃうとかね。塗るっていうか、置いていくっていう感じですね。まあ、これも人によってね、
解釈違いますけどね。色鉛筆の専門、水性色鉛筆の専門家だとまたね、もっとうまくやるんでしょうけどね。まあ、私はこんなもんですね。これちょっとインディゴもう一回使おうかな。手前の道路のね、この立ち上がりかなんだかよくわかんないけど、こんなの一発で決めると、一発でこう決めようと思ったら水が出まが悪いな。これちょっと乾いてからここでさっとやりますけどね。で、例えばもう少しこういうとこ、濃くしたいなと思ったときに、まだ乾いてない。乾いてない。よし、乾いてない。色鉛筆なのでね、色鉛筆でこうやって塗っちゃったって別にいいんですよね。全部溶かす必要はないんですよね。そういうことができるのもね、水彩色鉛筆のいいとこじゃありませんか。ただまあこういうとこはこういう中かね、ボケーっとさせるのはなかなかいいですよね。これはちょっとあえてこうちょっとこう透けてる感じ出してね。これなんかこう水彩と色鉛筆の間のことをできますよね。こうやってこう、特に雨降ったわけじゃないのにこうやってね、という感じで水彩色鉛筆をさささっとこうやってみましたけども、またね、やろうと思えばできる。提灯。提灯はなんかこうね、ここに、なんか、字が入るんでしょうね。変になっちゃった。やんなきゃよかったかな。うん。こういうとこはこう、なんかこう、ちょっと目地っぽく、こう、やっていくと、建物感が出ますよね。こういうとこ補足するときに、ちょっとこう、縦の線を入れるとね、さらに建物感がこう、増しますね。倒れない感じがね、中のインパクトがちょっと弱くなっちゃいましたね。明かりをつけてあげましょう。子供ってやって失敗する可能性が恐る恐る。乾いてからフォローしたいですけどね。なんか全部塗るんじゃなくてちょっとこうね、どうしようかな。これでもって少し乾いたらまたなんかこう一筆したいとこなんですけども、乾くのをこのままずっと待ってるのもなんかね、あれなので、はい、これで終わりましょうかね。
まあ、これでタイトルのとこは出来上がったものを置いときます。で、こんななって、こう入れると見やすいですね。はい、今回は水彩色鉛筆で描いてみました。次回は色鉛筆初心者向けかな。はい、そういうことでまたよろしくお願いいたします。